ですね。暑い日が続きます。どこぞ涼しいとこないもんか言うて、今日は大阪府箕面市の方へやってきました。箕面市、涼しそうでしょ、川、緑、滝がありますからね、多分涼しいと思います。マイナス4じゃないでしょうか、そういう涼を求めて今日は箕面市の方を歩いてみたいと思います。それでは行ってまいります。大阪府藤井寺市出身の絵本作家、長谷川義文さん55歳。ラーメンちゃん、一曲いきます。8月6日のこと。長谷川さんが描くユーモラスでおおらか、そしてどこか懐かしい世界は、いつも子供から大人まで楽しませてくれます。このコーナーはそんな長谷川さんが風の吹くまま気の向くまま街を散策する小さな旅、出会った人々や風景を一日だけの絵本にします。今回は大阪府箕面市で納涼スケッチ、こんな出会いもありました。はい、そうです。それがおすすめですか。今おすすめはもう安くしないな。400入ってるやつ。そうなんです、400億個金が入ってます。久しぶりに飲むわ、ヤクルトって。頼むぞ、白高ぶ。それでは今日ものんびりと飛び出せ絵本。箕面に面と書いて箕面で、箕面じゃなくて箕面でございまして、大阪府の北部なんですね。箕面といえば滝、もみじ、猿、もみじの天ぷら出てきます。で、箕面は大阪の梅田から阪急でも30分あれば行けるところで、もう普通に住宅街、通勤のね、皆さんご住まいのとこなんですけど、国定公園なんですよ。駅からもうほんとすぐのところがね、突然緑が豊かなところが出てくる、本当に緑豊かで涼しいところでございます。箕面です。どうぞ。小さな旅の始まりは阪急箕面駅前。箕面大滝までは 2.7 キロほどの道のりです。酒屋さん、なあ、朝からやってへんわな。酒屋、もみの天ぷら、あ、ここで揚げはんねん。あ、そうなんです。今から揚げるところなんですけどね。箕面のこういった伝統的なお菓子でございます、ね、これがうちの山ですけどね、収穫。山ここから取ってくるんですか。あ、そうです。ここの山は大体観賞用だから食べられるなんて少ないのよ。あのうちはうちのところで食べられるのと食べられへんのがあります。種類が違うんです。あ、そうなんですか。ね、そうです。香ばしくて油っぽくないように、かりんとうそうですねみたいんですよね。そうです。おビールのおつまみにもいいし。ごめん、じゃあ坂井さんのあの有名な感じの毎日見てます。ありがとうございます。上手ですね。先週はどっか和歌山の方でしたね。そうです、田辺です。田辺でしたね、見てましたよ。お父さん、酒屋さんですか。そうです、酒屋さんみたいな顔してる。これ立ち飲みやってるんですよ。お迎えで結構忙しいです。この前もビール美味しそうに飲みましたよね、田辺で。そうですね、キリンビールの缶ビール。そうです、よく覚えてはるわ。やっぱ酒屋ですからね。お父さんいいな、なんか高田渡郎さん。お父さんも飲むんですか。僕も飲みます。飲むんや。やっぱりそんな顔してあるわ。酒屋のお父さん、僕と同じ匂いがする。この酒屋さんにはいろんなものが集まるんだそうです。中に入って
ってるやん。うわうわ、すごいすごい。うわ、こんな店の中にあるね。初めて見たわ、こんなん。うわこれいいとこやわ。じゃあ、後で茹でて。よろしく。同じ匂いがする。テンション、上がった。ゆっくりゆっくり。そして少し歩けば関西で有名なある建物が見えてきます。あれ、はい、バーガーデンです。あれ、あれがそうなん、はい、美濃温泉スパーガーデンっていうやつ。あーすごいやん、昔からあるもんね、はい、この歌。あとどんなん知ってる、そんなんで言えば有馬行栄の紅葉をかっこええやろ。やっぱり決めた鳩やに決めた。だからどこスパガーデンやないよ。美濃温泉スパガーデン。外人さんが虫取りしてますわ。ヘロー、こんにちは。こんにちは。おや、from Florida. Florida. はい。Miami. Miami. あ、だから Miami Beach。うん、はい。And my daughter, Connie. こんにちは。今日本に。フロリダからちょっと日本に来て。日本語上手やね。ありがとうございます。遊びに行くの？家族で。山登り。山登り行くには。こちらが奥様の千里さん。実家が先ほどのもみじの天ぷら屋さんで今は里帰り中。アメリカで知り合ったご主人はマイアミの警察官なんだそうです。アメリカも今夏休みですの。はい、6月のもう初めから夏休みで、はい、あのフロリダすごく暑いので日差しもすごく強くて、あの歩行者行けないんですよ基本的に。あのそうか、だから私ちょっと帰るのが楽しみというか歩行者が見れるみたいな。あ、できました、できました。家族すごい。わー、ヤマトミズホ&マイアミファミリー。吹くんかこれ。今日は最初から出会いがいっぱいでなかなか進みません。50メートルしか来てない。でも長谷川さんはまた気になる路地を見つけてしまいました。どうぞ。これこの坂道がすごい坂や。あ、なんかでも綺麗な、こう緑が綺麗、すごい緑のトンネル。坂道登れば坂道の向こうは静かな住宅街。お寺もありました。箕面の商店さんと親しまれている西光寺はかつて神社に付属して建てられた仏教寺院です。江戸時代からお正月に売り出され買うと良縁が得られるという化粧踏みが有名で、今ではお札代わりに参拝客が買い求めます。恋踏み、緑、スパーガーデン、ホテルの小部屋。お寺から少し行けば再び滝への遊歩道につながります。裸や、いいね、なんか川遊び。冷たい、アメンボ、アメンボの
あ、取った麺棒。何してんの？絵本？うん、絵本来てんです。夏休み、子供たち水辺で遊ぶ。あ、橋が見えてきた。龍安寺の境内を結ぶ赤い橋です。高橋さん、かっこいい。かっこいいよね。僕もそう思った。佐川さんに敬意を表してから。なぜ佐川さんはこういう景色が好きなのかって思う。これ、うん、まず赤い橋ですよね。緑と赤、これはもう描きたくなるでしょう。そして何よりこの遠近法ですわ。こっからグーやもん、うん、これがもう基本ですからね。ほんまはこんなん描きたくなかった。僕は負けてしまうんですよ。もっと小汚いところ。天略旅先にて。先ほどの家族が帰ってきました。なんか取れた？カニ？カニ。カニ。カニ。あ、カニや。カニおった。すごい気持ちよかったですね。そう。じゃあ僕らに行ってます。はい、行ってらっしゃい。バイバイ。バイバイ。さあ、箕面の大滝まであと少し。ここまで来れば風もかなり涼しくなります。チラミがええんちゃうか。チラミがええ。チラミ、はい、全部出さないでほしい。滝チラミ。でも目の前で見るとやっぱり迫力がありますよ。箕面の大滝は高さ33メートル。その流れ落ちる姿が濃霧の箕面に似ていることから箕面滝と呼ばれるようになったと言われています。常に流れ、常に落ちる、この一瞬。で、長谷川さんが滝の絵を描いていますと、長谷川さん、We go someplace to dance. I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then after that, I'll take you to a quiet little place and have a drink or two. 彼女は台湾から観光でやってきたんです。おや？今度は長谷川さんを描くようですよ。見せ合いとこか。くれんの？なんか特徴こらえてるな。なんとなく似てるな。おっちゃんのも見る？台湾の女の子。絵に言葉はいらないね。そして再び箕面の駅前へ。なぜか。アジのナンパーズゲット。はい。ミノの滝のように過ぎますんで。はい。滝や。素晴らしい。あ、飲んでる。喉渇いてたんだ。ナンパーズゲ。これ誰が作ってますの？え、うちの家内です。奥さん。はい、全部手作りで。僕らからしたら夢の世界やね。ジャンクチーンだったらビール出てくる感覚でしょ。
ここはみんなが集まる社交場、あのファミリーもやってきました。帰ってきた、帰ってきた。はい、乾杯。乾杯。スープね。うん、上に。もうあれ、ハンバーグ系、あの、ベリーフェイマス。フェイマス。美味しい。美味しいでしょ。うん、ハンドメイド。ヘンメイド。ホームクッキング。ありがとうございます。お父さん優しいね。いいね。This is really nice. ああ、ありがとう。ありがとうございます。ただ酔っ払いです。またお気に入りの場所が増えた長谷川さんでした。Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took.But I do know that I love you, and I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. La ta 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 ta. ツバメが今年も里帰り。マイアミから今年も親子で里帰り。今日はこれでおしまい。ありがとうございました。あれ一生瓶もあれ五種やな、あの酒やっぱね、地元近いね、最後の酒ね、やっぱりだいぶ見てましたよ、でも見てましたね、嬉しそうだったね、あの飲みっぷりの良さなんかいいね、はい、もうなんかすっかり最後のビールと日本酒の滝ですっかりそっちの滝の方が印象残りましたけどね、美濃でございます。はい、もみじの天ぷら屋さんから始まって、私これ好きでね、これ買うためだけに美濃行くんですけど、私初めて知った、あのいわゆるあの柔かい天ぷらじゃなくて、うん、カリカリに硬くて甘いんですよ、うん、あメープルシロップっていうのと違うんですか、もっと和な感じの甘さ、だけどもみじの味はしませんよ、全然繊維だけが口に残る感じですね、はい、もみじの天ぷらです、うん、梅原酒店は知らなかったです、知らなかったですか、高田渡さん、ね、ほんま高田渡さん日本歌手がいたんですけども、ひげ生やしたら本当にそう、顎に出てるやつ、すごい雰囲気似てるわ、ね、雰囲気あります、ね、根元とか ねそう、同じ匂いがするっておっしゃってましたけど、自分と ね、はい、ね、滝までの道は、まあ、ゆっくり歩いてもこう1時間あれば、ね、うんうん、緩やかに登って着くところなんですけど、ね、なんかそう、はい、ね、マイアミ、はい、マイアミから里帰りをされて、マイアミって書いてあるのか、わかりやすい、はい、家族やな、ね、何度も巡り合いました、うん、警察官されてるお父さん、うん、でもね、お子さんたちも綺麗だし可愛いし ね、 ね、バイリンガルでね、うん、え、このもみじの天ぷら屋さんの娘さん、はい、お嬢さんが、そうですね、帰省されて、マイアミで結婚されて、だから前が酒屋さんだから年中入ってきてても平気なのよね、もうすっかりね、家族のよう、ほんまやな、はい、うん、ね、赤い橋とか、はい、滝とか、なんかこの先綺麗に描いてる、はい、これはとてもいい、でも珍しくない、はい、同じ人たちをここで2枚描いてるの、そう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 、何度も巡り合ってますね、面白いですね、ね、なんかすごく嬉しそうなのが伝わってきていいね、長谷川さんが言ったってもう お酒だけの話じゃなくて、なんとなくツバメがいたのもいいのね、あ、お店にね、ああいうのいいですよね、ツバメってあのうちの中に巣作ると幸せになるんですよ、はいはい、そこの家がね、うん、でこれは絶対佐川さんを意識してない、最後どうでしょう、佐川光さんを意識してない、改めて書いたのはこんな絵のお酒やったお酒の梅原さんち、はい、ビールの滝、そうです、夏休み子供たちは美濃の滝へ、昼間からお父さんビールの滝へ、あかんがなビールの滝やなこの笑顔いいね美味しかったよ本当に、でも最初にここのご主人と帰ってくるという、あの指切りしてるから絶対あれでね戻ってくれるわけやから、そういう約束は守るんですね、その後って急いで降りて、でも本当に幸せそう、マイアミのお父さんですよ、そんなに本当に、はい、
という、まあね、美濃の滝までちょっと一回涼みに行きたくなるような、うんね、はい、絵本の旅でした、はい、次回は8月25日にお送りする予定です。お楽しみに。